のお題いってみましょう。どうぞ。はい、じゃあ次はですね、幻覚作用がある、危険な薬物について説明の方をしていきたいと思います。まず一つ目がですね、大麻、はい、こちらですね、よく耳にすると思います。ニュースとかでもですね、誰々が大麻を持ってましたとか、一般の方が大麻を持っていて逮捕されたとかですね、そういう話聞くと思います。でこちらのですね、俗称なんですけど、マリファナ、グラス、葉っぱ、チョコというふうに呼ばれています。でこちらの材料としましては、大麻草というですね、草になるんですけど、これがですね、日本でも結構育てやすくて、山とかですね、家の中で育てて警察に捕まったっていうですね、ニュースとかも、たまに聞くと思います。でこれ、大麻を摂取した時の作用としましては、陽気になる、感覚が過敏になる。この感覚が過敏になるというのは、視覚、聴覚、嗅覚、味覚、触覚などですね、そういうですね、感覚がとても鋭くなるそうです。であとはですね、現在、過去、未来が混乱する、要は自分が大人なのか子供なのかおじいちゃんなのか、わけのわからない状態になってしまうというふうになっております。でこちら、摂取しすぎた時となどのですね、副作用としては呼吸器系の疾患が見られます。あとですね、無動機症候群というのに陥ります。でこれはですね、家でゴロゴロして、やる気が起きない、学校行きたくないな、会社行きたくないなとか、そういうですね、五月病みたいな症状になるそうです。で次、 LSD、はい、こちらアシッド、ペーパー、タブレット、ドラゴン、パープルヘイズというふうに呼ばれています。でパープルヘイズとかはですね、ある有名なアーティストのですね、曲にあったりとかですね、あとはですね、漫画とかでもですね、キャラクターとして出てくるんで、高瀬先生ですね、 LSD っていうのが、パープルヘイズっていうのを知らなかったんで、これ調べてて、あ、そうなんだろうなってちょっと、納得したというかですね、感心しました。で、こちらはですね、化学物質なんで合成というふうに書かせていただいてます。でこれのですね、摂取した時の作用としましては、幻覚、幻聴、あと時間の感覚の欠如、これがちょっと似てますね、時間の感覚っていうところ、時間というところでですね、で欠如となっております。で、効果がですね、これ8時間から12時間、はい、あると言われてます。でこれ、時間の感覚の欠如なんで、LSD をですね、した後に、気づけばですね、12時間経って、夜だったとか夜が明けてたとか、多分そういうね、あっという間な時間なんで、この時間感覚の欠如というふうに多分書かれていると思います。で、これ見てですね、思ったこととしましては、時間の無駄だなと、薬してですね、12時間何やってるんだ、ただボケーとやってるだけなんで、とても時間の無駄だなというふうに思いました。はい、で副作用としましては神経障害、はい、これはですね、手足のしびれや痛み、あとですね、下痢やですね、便秘とかいうのも神経障害に入るそうなんで、そういう症状が起こされると言われています。はい、3つ目はですね、メスカリン、これあんまり聞いたことないですね、田口先生も全く聞いたことありませんでした、調べるまでは。でこれはですね、ペヨーテというサボテンからできてます。はい、でこのメスカリンというのは、もともとは、ある部族のですね、間で使われてた、薬ですね、儀式などに使われる薬だったようです。で作用としましては、幻覚、トリップ状態になる、あと情緒不安定で、いい言い方っていうかですね、ちょっとなんか良さげだなっていう言い方としましては、神秘体験をするというふうになっているんですが、薬使って神秘体験しても何も楽しくないとなは、ちょっと思いましたんで、こちらには書いてません。であとですね、副作用としましては、嘔吐、めまい、頭痛、不安というふうな、副作用が起きるそうなんで、実際ね、メスカリン、サボテンからできてて、部族が実際使ってたんだ、神秘体験できるな、いいんだな、いいなと思ってですね、たとえ手に入るとしてもですね、絶対しないようにしておいてください。これも、日本では、禁止薬物として、扱われてますので、気をつけておいてください。はい、で以上はですね、幻覚作用がある、危険な薬物になります。はい、今回はですね、危険な薬物を紹介していたんですが、いろんな、ね、薬がありましたよね。でこれ実際ですね、紹介したのはほんの一部です。で実際にはですね、たくさんのですね、薬が出回ってます。
して、まあ、違法ドラッグとかですね、脱法ハーブとかですね、そういう呼び名のものもたくさんあります。で、まあ、とりあえずですね、あの皆さん、わけのわからないものには手を出さないでください。で、薬もですね、あの一般的に市販されている薬とか、お医者さんに、処方された薬などもですね、あのちゃんと用法、用量を守って使うようにしていきましょう。で、あの昔のね、ことわざでもあります。薬も過ぎれば毒となる。どんだけ体に良くてもですね、取りすぎれば体に害を与えますんで、やっぱりね、そういうところを考えながら、で、あの皆さん、周りにはやっぱり友達や家族とかいる方もいらっしゃると思いますんで、一人ではないんで、ね、あのやっぱりそういうところをですね、考えながらですね、今後、しっかりとあの健康的な人生を送っていただければなと思います。それでは、タカ先生のコーナー終わりたいと思います。バイバイ。やからチャンネル、ご意見、ご要望はコメントコーナーまでよろしくお願いします。ぜひチャンネル登録、いいねと頂戴を。